みんなで一緒にリズムを感じて踊っていいねアフロビート楽しんでいこうと思っていますいいねみなさんもご一緒に頑張れよいいねみなさんもご一緒にいいねおそうだねおおかっこいいねありがとうスティーブン今日はアフリカの文化をたたえるためにグループに参加してと誘ってもらったのでこのコスチュームを着てきました。 アフリカというタイプにはたくさんの文化とサウンドが交わっていて今から聴いてもらうミュージックもそうやってできたんだよね<笑>つまりアフロビートミュージックとはたくさんのアフリカのスタイルがミックスしてできたものなんですよ。これね、みんなで混ぜてしましょう。はい、さあ、それじゃあね、次のナンバーもみんなで一緒に こうしたらそう皆さんは手拍子を一旦ストップしてアフロビート発祥の地アフリカで生まれたかっこいいリズムを聞いてください。そして僕の大好きなアフリカの太陽を感じてください。はーい晴れたねー晴れたねーよしそれじゃあアニよろしく<笑> Thank you.
のアフロビートが僕のハートにグッと来たよ。いやでも最高に楽しかった。僕が叩いていた太鼓はドゥンドゥンという名前だよ。ドゥンドゥン、僕が叩いていたのはジュンベ。いやでももうジュンベ、みんなすごいかっこいいリズムを叩いていたね。じゃあさ、じゃあさ、次はいろんなリズムを使った最高に活かしたアフリカンダンスが見てみたいよね。
左、早く右、左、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 右、右、左、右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 、そう、じゃあ左手伸ばしましょうか。そう、立ってる人はね、膝をこう曲げるとより雰囲気が出ますね。はい、いくよ。腕を回してグワラグワラダンス、もう一回。腕を回してグワラグワラダンス、皆さんバッチリ。さあ、この4つのダンス、よかったらね、皆さんお家で練習してみてください。そしてこういい感じの運動になりますから。あれちょっとエルモエルモエルモ何してんの、あれひょっとして裏でダンス練習してたの。ねえねえ見て見て、エルモできるようになったよ。よいしょ、はい、あっち行くわけだ。じゃあみんなでやってみましょうか。せーの、ちょっと待ってよ。僕たちの踊りも見てくれない。あ、そうだね、あのダンスみんなで踊ろうよ。 Well, let's dance everybody。 みんなも一緒に踊ろう。それじゃあエルモはね、ドゥンドゥンよろしく。よし、バント行くよ。オッケー。ブンダブンダブンダブンブンブンダブンダブンブンブン。ズンバ、ズン、ズンバ、ズン、ズンバ、ズンバ。Okay.
ズンバ最高だったよ。なかなかだったよ。みんなみんなで一緒に踊ったら素敵な笑顔がたくさん溢れてるね。笑顔がまるで太陽みたい。え、アフリカの太陽みたい。それってそう、それがアフロビート。ピロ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 ピ
待つ